はい、どうもフメイデルです。今回ですけれども、最新セレブの中でなんと、スキルを使うたび全消去してくれる、すごいツムがいるんですけれども、そのツムを使ってですねコイン稼ぎしていきたいなと思っております。これはね、まあ始めたばかりの方は全然知らないんじゃないかなと思うんですけども、まさかの常駐ツムで割と強いで、そのツムなんですけれども、クルーズラミレスになります。はい、やっていきましょう。で、斜めライン上にツム消すんですけれども、これがね、まあ2分割されて消去するんですけども、これがね範囲的に全消去してくれます。はい、なんでめちゃくちゃ強いと思いきや、まあ分割されて22、23とかみたいな感じで消去してくれるんで、まあね、コインの稼ぎ量としてはそこまでいかないみたいな感じです。はい、まあただね、割と優秀です。常駐の中でも割と優秀なんですけど、まあちょっとねやっていきたいと思います。それではスキルマックスクルーズラミレスプレイやっていきたいと思います。さあ、全消去をお見せしましょう。ちなみにね、スキル5ぐらいでももうね、ほぼほぼ全消去です。ちなみに言うと。スキル5でもほぼほぼ全消去。これもう全消去。はい。ね、21、24。で、分割されちゃってるので、ちょっとね、稼ぎようとしては、今298だけど、540なんで、ちょっと少ないですよね。はいはい。で、スキル発動数が18なので、ちょっとね、申し訳ないが弱いっすね。ちょっと。分割じゃなかったら最強だったんだけどね。これでも全消去いけるんじゃない？ 1 個足りんかった。2個足りんかった。あんまりね、早く消しすぎると、あ、やべえ。ちょっとタイム、フィーバーイン調整しないとちゃんと。お、これ50消去いくんちゃいます？ 28、22 50 やん50やないかい。あー、6000枚ぐらい行きたいと思ったんだけど厳しいっすね。ねえ、この粒ね、なんとね、バーリーの上位互換ですまさかのバーリーの上位互換です。バーリーはほんと残念なツムだったっすよね。期間限定なんだからさ、もうちょっと強さ欲しかったっすよね、正直。これループするかな。大ツムいるし、せんかった。4000枚いかないじゃん。まあちょっと自分使い方悪いんで、もうちょっといける。これはダメですこれはダメです次頑張ります。ごめんなさい。次頑張って6000枚目指す。6000枚ね、結構難しいと思うんですよ。なんだかんだ。プリンスチャーミングが、まさかのサブツムで出てきたんやけど。復活するのかい？まさかの、復活するのかい？ピックアップで。ちなみにこれ前日で撮ってるんで、今頃多分もう復活か、ピックアップの内容が公開されてるんじゃないかなと思うんですけども。はい、とりあえず、2プレイ目、ちょっと。本当に集中して頑張ってフィーバーインもちゃんと調整してですねやっていきましょう。まあ、最低5000枚目指していきましょう。よし、デカツム2つ、デカツム2つ。
完璧な流れじゃないこれ。いいよ。オッケー。戦勝強。ギリギリ6000枚いくかもしれないペース。ギリギリ6000枚いくかもしれないペース。ロマンスジャスミンやったっけ？ロマンスジャスミンがね、いい感じにね、来てますね。ロングチェーンできるように。あ、32チェーンでやばい。これはちょっとピンチ。タイムボムナイス。2000枠。5000枚は超えそうですね。6000枚がどうなるか。ギリギリ6000枚ペース。おい、全消去をちゃんとしていく。よし、20-25。21-20。ここで4000。あれ、なんだかんだ5000も厳しいじゃないか。でもモアンフィーバーいけるんで、とりあえず。あぶねえ、5000枚はいけると思うんだけど、6000ちょっと厳しいっすね。使えんかった。5000、まあ今使ってたら5300ぐらいかなっていう感じですけれども、まあ一応全消去するんですけども、発動数が18だと、まあスキルループはちょっと難しいので、まあ毎粒の振りとかがないとちょっとねきついかなというところがあります。はい、やっぱりさ、アナキンとかのスキル発動数14で40消去以上簡単に出るアツムと比較すると、やっぱりループも負けるしコイン稼ぎ量も負けてしまうので、まあちょっとその辺と比較するとちょっと弱いんですが、まあこの性能、消去数としては本当にピカイチなんです。まあちょっとね、皆さん使ってみてください。スキルがちょっと重いですが、まあ割と強いんで、はい、という感じで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それでは、バイ。深い闇に包まれ、くじけそうでも今日よ